つなぎましょう。ふふ。おじいちゃんが無事で。手をつなぎましょう。瑠璃のように落ちなさい。部外者禁止。痛くしちゃうかも。天道、ここにあり。お触り禁止。私についてきてください。岩山八九、裁きの雷。これこそが知恵の伝道。ふふ。とほ。召喚化粧。風雪の縮図。逃げ道はありません。部外者禁止。ついていきます。天道万象。手をつなぎましょう。せはっ。え。難攻不落。お触り禁止。召喚化粧。
丸見えね。いざ。部外者禁止。やっお触り禁止。相関化粧。はっやっ油断したか。天道ここにあり。剣女盤石。瑠璃のように落ちなさい。見切りました。覚えたわよ。はっと天道万象。裁きの雷。手をつなぎましょう。よせたふふお触り禁止。私のお家にいらっしゃい。岩山八九。天道ここにあり。風雪の縮図。痛くしちゃうかも。逃げ道はありません。相関化粧。へいやっはっお触りき。剣女盤石。はっ。手をつなぎましょう。ほせ見切りました。無我の境地。はっ。
甘い天理チョーク。ガンオー帝君のために召喚化粧。ふふ。逃げ道はありません。難攻不落。お触り禁止。へい。召喚化粧。はっ。剣女盤石。天道万象。お触り禁止。やっ。裁きの雷。召喚化粧。はっ。やっ。逃げ道はありません。部外者禁止。よっ。ふやっはっ。縮図。岩山八九。召喚化粧。へい。部外者禁止。召喚化粧。全部丸見えね。難攻不落。お触り禁止。次の仕事は
天理チョーク。部外者禁止。はびこりなさい。知識をあなたにも。裁きの雷。瑠璃のように落ちなさい。お触り禁止。よっ。岩山八九。天道ここにあり。召喚化粧。見切りました。手をつなぎましょう。逃げ道はありません。部外者禁止。はい。お触り禁止。剣女盤石。難攻不落。やあ天理チョーク。風雪の縮図。裁きの雷。ここより弱滅の時。はって
この美しい風景もそばに誰もいない以上私の普遍を引き立たせるだけ。剣女盤石。召喚化粧。痛くしちゃうかも。せ岩山八九。逃げ道はありません。部外者禁止。やっ難攻不落。召喚化粧。瑠璃のように落ちなさい。裁きの雷。やっへいやっいざ。ふっへっやっ剣女盤石。いざ。ふっ岩山八九。いざ。難攻不落。見切りました。お触り禁止。裁きの雷。この仕事は排除するべきですね。全部丸見えね。